待たせしました。それで早速、授与させていただきたいと思います。始める前に、すみません、ご案内なんですけれども、今月の、4月29日、昭和の日、国際シンポジウムを開けることになります。おととし、第1回の国際シンポジウムを開けてたんですけれども、去年の予定だったんですが、コロナ騒動でちょっと延期となって、今月の29日となります。ゲーム指数についてなんです。フランスで行われている、最近の研究を、いろんな先生の方々からご紹介することになります。海外からの発表者は残念ながら来日できないということになりますので、いろんな動画をこれから、YouTube で発信していくことになって、日本で、おととしよりちょっと小さめになります。もしよかったらぜひともお越しいただければと思います。さて、お待たせしましたけれども、本日の、テーマに移りたいと思います。ビスマルクについてご紹介していきたいと思います。なぜビスマルクを紹介しようかというと、いろいろありましたけども、ちょうど非常に貴重な資料を紹介する形になります。それは私も最近まで知らなかった資料でしたが、それを初めて読んだときに、まさにそういう資料を日本で紹介すべきだと思いました。というのも、王権学会などでフランス革命、近代、それから現代風でいうとグローバリズムに関する背景を理解するためにいろいろご紹介することに努めておりますが、最初は全く気づかなかったんですけれども、私も一応大学で勉強しておりまして、研究しておりまして、全く最初は気づかなかったことですけれども、ドイツ系の影響力は非常に強いと、2年前から気づきつつあって、で、最初は私はフランス人としても日本語のぶつかないところもあったと思いますけれども、それとともに全くそのフランスのことを話しても全く通じないという経験を何度もやったことがあって、で、最近になって、いろんな意味でもう明治時代から学問だけで言ってもドイツ系の影響力はとんでもなく強いと、確認できました。法律学、哲学、歴史学、あともちろん学問だけじゃないんですけども、軍隊とかそれぞれの制度もありますが、やはりその西韓、それから西洋、それから歴史に対する、いわゆる通説はドイツからの影響力はやっぱりとんでもなく強いと思いました。で、そこでそれが、いわゆるそのフランスで研究されている、そして保守なら常識的に考えておられることとズレがやっぱりあります。いろんな意味で。そう簡単に、ここでも何度も紹介したことでありますけれども、フランスの戦前では非常に強かった王党派はありましたけれども、モーラストという人物は代表的だったんですけれども、それとともにバンビル、両方ともいわゆるその思想家だけじゃなくて、一人前の学者としても一般的に認められて、アカデミー・フランセーズの一員になったりしたんですけれども、で、簡単に言うと、フランスでのドイツに対する、通説というか、その空気というか、基本的にドイツ嫌いが強いわけです。戦前から。
もちろんそのドイツと、ずっと戦争したりしたところもありますけども、いわゆるそのドイツ全体のではなくて、まさにその日本でいうと明治時代、つまり10世紀末あたりから、国家として出来上がったドイツに対してやっぱりいろんな、批判があったっていうか、その指摘がありました。フランスではというと、そのドイツという国家というものは結局最近の国家であって、あまり歴史が浅い国として、で特に非難されてたことはフランスでそのドイツ主義というか、そのゲルマン主義というか、反ゲルマン主義というか、そのいわゆるそのキリスト教化したドイツ以前に戻ろうとする、動きはかなり、それはドイツというか、その本来のドイツらしくないもので、そして、中央圏を強くするという意味でも、地方の、独自の独特の、文化をも否定する意味でも、その国家はやはり、非常に近代的だというような指摘がずっとありました。一言で言うと、やっぱり戦前の苦心の保守の人々、結局現代に至ってかなり残ってはいますけれども、いわゆるそのゲルマン的なものは野蛮のものだということで、それはいわゆるそのローマ的なこととの反対語で理解されていたわけです。つまり神聖帝国ローマだった時に、いろんな意味でいわゆるその中世を否定する、つまりカトリックの時代の全てを否定する、ある意味でも、いわゆるその宗教戦争の延長線にもあったんですけれども、そのドイツの国家の中にはいろんな歴史学においても法律学においても、その中世を否定した上に古代に戻ろうというようなところがあって、あと文化的にゲルマン的な、古代に戻ろうということで、それは別の時に紹介します。それは一応背景でした。で、今日の資料なんですが、ちょうど日本で誰でも知られているビスマルクの手紙なんです。なぜこれを選んだかというと、ちょうど1871年の時に書かれた、手紙で、つまり、ビスマルクがいわゆるそのプロシアとフランスが戦って、まだその当時1870年の時にフランスとプロシアは戦争をしました。ご存知のように、もちろんその当時はまだドイツは存在しないわけです、国家として。で、1870年ナポレオン3世は負けて、でそれをきっかけにビスマルクはベルサイユ宮殿の中に、有名な映画があると思いますけれども、そのドイツ国家の、ドイツ建国を宣言します。そこからそれを出発して、どんどんビスマルクがドイツを国家として強くさせて、で結局、現代に至りますけれども、ただ要注意なのは、一応第一次世界戦争までにドイツ国家は出来上がったとしても、それほど、いつでも分断してもおかしくないような時代だったわけですね。それぞれの地方がまだその独立性というか、そのかなり独自でかなり権力まだ、持っていたので、当たり前ではなかったわけです。で、なぜ日本がドイツに習おうと思ったか、それはある意味で当然だったかもしれません。まずその近代的な国家を早くすぐ、作ろうと思って、そして作り上げたのはドイツだったから、自然な模範だったわけですね。あと結局ドイツでの歴史学などを見ても、現実として日本との現実はかなり違ったわけですけど、でもやはりその
ドイツは昔々大昔のドイツに戻ろうとするような、あとゲルマン的ないわゆるその東古ユーロン、ドイツ独特のものは何であるか制度で言っても、何でもいいんですけれども、ドイツの場合結局いろんなところで、現実と、関係ないところで出来上がったものだったので、日本でそれに習ったことは残念だったかもしれません。ドイツと日本の歴史の違いはもちろん、日本は列島であって、長い間に海外からの侵略もなかったし、あと皇室、皇統がはっきりとしてあります。つまりその政治的に言うと、国の体制でいうとどれほど弱くなったとしても、どの時代を問わず皇統はあります。それはドイツではもう存在しないし、あとゲルマン、いわゆるそのドイツ語を喋っていたとしても長く神聖帝国ローマと関係ないところもあったりして、その歴史は全然違うんですけど、でも明治時代の時ちょうどその置かれた状況の中に、日本は、ドイツを模範にしたわけですね。そのフランスは共和制になってしまったので、天皇をいただいている日本において共和制を模範にすることはあまり、通じなかったでしょうし、そして、フランスは18世紀は第一国、その強さとして一番強い国だったんですけども、でもやっぱり19世紀末になるとどんどん、弱くなって、まだ大国なんですけれども、イギリスとドイツに対して、あとドイツは最近、いわゆるその大国として、上の方に、自分を持ち上げたことができたというようなところもあって、いろいろあったと思いますけれども、それはともかく、大事なのはご存知であるかどうかはご存知の方も多いと思いますけれども、フランスはフランス革命で説明しきれないということです。フランス革命かなりいつも私は言っていることなんですけれども、私が言っているのではなくてですけども、伝えるためにフランス革命の最初の犠牲者はフランスでした。いろんな意味で、フランス革命、フランスはその18世紀、19世紀も含めて結局20世紀の60年代までも、ある意味で現代までも、欧州でもかなり伝統的な国なわけです。意外と。その分、その革命は激しくなって、非常に革命的な革命になったとは言えます。フランスの国王は非常にカトリック的であって、フランスでの秩序は非常にカトリック的であって、いろんなこと、それを今日、詳しく説明しないんですけども、いろんなことで、その当時の欧州ではフランスをどうしても倒すべき存在だったわけです。現代風でいうと、その時代のグローバリズム的なところがどうしてもフランスは邪魔で、それを倒す対象となって結局倒したんですけども、ただ理解していただきたいのは、革命があったとしてもフランスではある意味でもその革命が起きた時点でフランスにおいて2つの国ができたとは言えます。伝統的なフランスと革命的なフランスは常に、一緒に、混在しつつあって、で、悪くも良くも結局その伝統的なフランスは国民のほとんどでその基盤を成してたんですけども、でもその頭、つまり政府、制度、国家としてずっとかなり革命的な政府が続いた事実もあります。ただ19世紀の間にご存知の方も多いと
思いますけれども、フランスでは共和制ではなかったわけですね。フランス革命はそれほど激しかった、ので、まず王政復興が起きて、第1、第2の王政復興があって、それから、7月の王政もあって、あともちろん、第一帝政、そのナポレオンの帝国、それからナポレオン3世の、第二帝政、第二帝国もあって、で、1870年をもって、プロシアに対して負けたとき、共和制が出来上がりました。ただ、出来上がったとしても、今日の話につながってきますけれども、1871年、消極的に共和制が出来上がったわけです。というのも、最初、実はその1871年の時に選挙があって、圧倒的に選挙、その国会の議員を見たら、圧倒的に多数派は応答派になります。応答派とはいっても、2つの応答派がありますけれども、レジティミスト、正統派、それは伝統的な、カトリック的な、応答派だったんですけど、それに対してオレオン派もあって、オレオン派は思想でいうと簡単に、よりブルジョワ的であって、革命のいくつかのかなりの部分を受け継ごうとしているんです。もちろんその当時の共和派に比べたらかなり保守的に見えます。もう一つその現代において、注意していただきたいのは、右派保守、当時の保守といったら必ず反自由主義です。自由主義といったらもうリベラルといったらもうすでに、左派、革命派、進歩派となってたわけですね。そう現代でそれは特に日本で通じることがそれはちょっと難しいかもしれませんけど、もうみんな保守派、リベラル、自由主義者と、いろんな保守家が宣言している中に想像しづらいかもしれませんけども、当時でははっきりと保守なら反自由主義だったということは前提でした。その中に共和制は消極的に出来上がって、で、国会が圧倒的に多く応答派となって、実はその1875年の9年のところにフランスで王政復興になりそうになったわけです。伝統的な王政復興になりそうになったんです。数前までいたわけです。それをかなり詳しく説明している資料はそのビスマルクの手紙です。ビスマルクは1871年の11月16日、日付でフランスに滞在する、全権公使、つまり、ドイツの全権公使、つまり大使ですね、ドイツを代表する大使に、送った手紙です。なぜ重視したかというと、やっぱりその当時のフランス次第で、いわゆるつまり1870年第二帝国が崩れるわけです。で、共和制は一応成立するんですけど、ただ不安定でどうなるか誰も分からなかったわけですね、当時。共和制のままになるか、伝統的な王政に戻るか、改めてナポレオンが復帰するか、3つともあり得た、現実に言うと、あり得た話だったわけです。意外と一番現実的な、可能性は応答派、伝統的な応答派だったわけです。で、その、結論から言うと、ビスマルクはその手紙の中に全力を挙げてどうしても伝統的な王政にならないように全ての対策を取れと全権公使に命令するわけです。つまりビスマルクにとって伝統的なフランスにおける伝統的な王政は一番都合が悪かったです。
面白いことに、面白いっていうか、結局、共和制は一番良かったんですけども、ビスマルクにとって。でも結局、オレオン的な王政になっても、ナポレオン3世ですね、が、復帰しても、ビスマルクにとってあまり、それでも良いと言ってます。ただ、どうしても避けるべきなのは、伝統的な王政、でした。それは最後のページ、それは結論から入っているんですけど、手紙の最後のところで、それはビスマルクの結論なんですけれども、共和制万歳、ブルボン王朝打倒。これはフランスにおける良きプロシア人のモットーになるべきこと。愛する我が男爵よ、愛情を込めて挨拶。そう、ビスマルクはそれで、手紙を締めますが、まさにそこで全て予約されています。ちょっと注意していただきたいのは、フランスにおける良きプロシア人と書いてありますね。ドイツ人じゃなくて。そう、つまり当時でビスマルクはプロシア中心にドイツ国家を作り上げようとしてたんですけども、でもやっぱり結局ドイツといってもプロシア的なドイツだったわけです。だから例えば、他のそれぞれの地方とかにバヘレン、バリエーですね。綴りはちょっとずっといつも間違ってますね。なんかドイツ語の綴りになってますから、それぞれの地方はやっぱりちょっと違う意見もあったみたいであるんですけど、で、ちょっと、これから30分ぐらい残っていますので、全てを読んでいかないのですが、後でインターネットで公開しておいて、本当にその中身を読んでいただいたら、当時の欧州の状況はよく、まず当時のフランスの状況をよく把握できるかと思います。そしてビスマルクの目論見と目的ははっきりとしています。そしてその後、欧州において後、どなたか、なぜそういうふうになったか、それもかなり理解できるわけです。もう一つ、いろいろ具体的に入っている前に、もう一つ指摘したいことがあります。この中にビスマルクは天才だったと思いますね。結局成功に終わったんです。で、日本の保守では、だから、ビスマルクが成功したからといって、いわゆるビスマルクは成功したよということで、ビスマルクを模範にしなければならないということになる、そういうような主張は少なくないと思います。日本の保守論壇の間で。で、面白いことに、この間にもナポレオンについて同じような紹介したんですけど、ナポレオンも結局欧州にとっても世界にとってもかなりの災いだったと思います。将軍として、戦略者としてとんでもない天才だったわけですけれども、それは間違いないわけですが、でも政治的に言うと、外交的に言うと、いろんな精神的に言うと、もう全世界のいろんな災いだったわけです。なぜかというと、その革命という病気を全世界に結局運んでいったわけですね。で、1870年の時に、フランスはまだ強い国だったわけなんですけれども、その時、王政復興があったとしたら、やっぱり20世紀はかなり違うことになったはずです。なぜかというと、フランスは外交上においても、政治上においてもまだかなりの力があったから、それを発揮することすらできたのなら、いろんな、その20世紀の歴史を見ると、結局、いわゆるその外交、地政学でいうと、ずっとフランスは何もしないわけですね。共和制のフランスは逆にずっとイギリスあるいは
ドイツあるいは誰かの国の言いなりになって全く自分の国益を捨てるぐらいで、あるいはその常識的に考えても、完全にダメな政策、外交や政策ばかりしているわけですね。それはまあ戦前の応答派ずっと指摘し続けたことなんですけれども、もう共和制というものはダメだということは特に外交で、とかあったんですけれども、だからその1870年代は非常に、大きな意味を持っています。世界中でいうと20世紀の始めだとも言えます。で、日本にとっても重要ですね。もう明治維新があったばかりで、ご存知の方も多いと思いますけれども、最初の頃フランスを模範にしてたところがありますよね。で、結局そのフランスにおいて共和派的な共和制になった時、つまり応答派は、もう政治家、最初のフランスの共和制では応答派が指導してたわけですから、そう本格的な共和制ではなかったわけですね。いわゆるその思想的に言うと。で、70年代後半になると共和派が一応勝利して、でその時日本でそれを一応分かって、もうフランスを模範にしないことにしたわけですね。それはもっともだったし、残念なのはそのずれ違いがあったというか、そのおそらく当時でいうと一つの参照としてフランスにおける反革命勢力が強かったのに、日本で全くそういうような感覚はなかったわけですから、ずれ違いがあったかもしれません。まあ戦前では良かったんですけれども、戦後では残念に思ってならないのですが、で、その明治維新があって、ドイツが強くなって、で全ての外交、地政学でいうその世界の構造は19世紀末出来上がって、であと20世紀につながっていきます。欧州における戦争、そして、第二次世界戦争、すべてやっぱり1870年代以降の構造はずっと継承されています。で、一つ注意していただきたいのは、ビスマルクの政策は国益ばかりを狙っています。ある意味で、これは、現代の日本における欧州においてもどこ、フランスもそうなんですけど、アメリカそうなんですけど、保守なら、個人主義にならないで国益ですね、その国の利益を最優先すべきだ。それは確かにそうなんですけども、でもやはりフランス革命以降はそれはちょっと、歪んだところがあります。つまり今現代になってエゴイズムは個人主義になりましたね。それぞれの個人がエゴイストになって、家族をないがしろにするほど個人主義になる世界になる時代になったかもしれません。ある意味でその19世紀と20世紀という時代は国レベルでのエゴイズムだと言っても過言ではないと思います。つまり一応均衡を保ちながら、それぞれの国々の間の均衡を保ちながら、でもそのチャンスがあるたびにちょっと余地があると察しするたびに、自分の国の利益のみを考えて、他の全体の戦争になっても構わないといったような、それはやっぱり20世紀につながるところがあると思います。ナポレオン一世がそれをかなり始めたものなんですけれども、19世紀末までまだ伝統的な欧州ではですね、外交、例えばその戦争があった時にどういうふうに平和をするか、第一次世界戦争までにその伝統的な外交がまだ引き継がれていたところがあります。つまり負けた国を、さらに
潰そうとするような態度を取らないで、逆にそのもう負けた国を復帰してもらうべくやってたわけですね。例えばフランス革命の時、フランスはご存知のように、共和制になって全欧州をめちゃくちゃにしたわけですね。まずその共和制が全欧州をめちゃくちゃにして、もう全て徴兵制を使っていろんな大きな軍隊を作って戦争を全欧州に打ったわけですね。でナポレオンはそれを続いたんですけれども、で結局、ほとんど15年以上続いたわけですね、そういったような戦争状態。そして全欧州は同盟になってフランスを食い止めるために同盟したわけですね。革命的なフランス。で結局それは成功したんですね、1815年。1814年と、あと一旦ナポレオンが戻ってまだ100日のあれがありますけれども、そして第2の敗北があって、でその時を見たらフランスは一人として平和条約の、交渉のために一人としてフランスは席に座って、その交渉のテーブルに座っているわけです。それは昔からの伝統なんですけども、欧州ではいわゆるその負けた人をさらになんか完全にいわゆるそのまさに戦後の日本であったように、アメリカが日本をさらに貶めようとするようなことはその時代まだなくて、第一次世界戦争の時にもいわゆるそのドイツが負けた時に、ドイツに対して非常に厳しい規制体制を、そういうようなことは、実は欧州では初めてなのは第一次世界戦争です。それ以前まだなかったんですね。でそれは20世紀の特別な色だったかもしれません。そう、戦争するだけじゃなくて平和の意味も変わったわけ。道徳的になったというか、それは別途の講演会で紹介したところなんですけれども、でちょっとだけいくつかのビスマルクの、言葉をちょっと引用したいと思います。一つは3枚目、太文字だけを読み上げます。なぜか面白いかというと、そのビスマルクは当時の常識といっても教養人が思った常識を述べているから面白いし、当然として教養人だったら、教養の人だったら当然として、受け入れてたいろんなところが紹介されているから面白いです。現代の歴史学ではそういうようなところが通説になったりすることもありますので面白いです。ただ、学会、大学以外ではあまり紹介されていないので、違うんですけど、ちょっと読み上げます。1789年三部会、フランスでの三部会ですね。三部会での陳情書を見ると、例外もなくすべてが王政の維持を希望していて、改革のみを求めていた。議会において1789年7月23日、クラモントネー伯爵による報告が発表されたが、それを見ると全員が王政の維持を希望していたことが証明されている。もうその時、その自分にはフランスとフランス国王は王政維持で同意していた。共和制になったのは教育悪人が無理やりに押し付けたものだった。ビスマルクの当時はかなり、教養の人々の間にかなり、通説的になってて、で歴史学は改めてその裏をつけたところなんですけれども、つまりフランス革命を引き起こした、状況はいろいろあったんですけれども、ただその
状況とイデオロギーとしての革命がやっぱり別であって、フランスでは共和制になったのは当時の人々にとっても非常にもう予想できないところだったということを改めて、紹介したかったと思います。ビスマルクはそれを認めるのは面白いですね。なぜかビスマルクはそれ非常に面白いかというと、彼は非常に頭が良いからドイツにとって一番有利な政策を取ろうとしています。それをするために第一歩がやっぱりその現実を正確に取る、現実をどうなっているかを正確に理解することが非常に大事ですね。本来ならば学問はやっぱりその現実をありのままに、取る、理解するところにあると思いますけれども、それはイデオロギーとの違いですね。イデオロギーで物事を見ていくと現実を無視して、現実を、逆にその思想理想に合わせようとするという、それは非常に革命的であって近代的であるんですけれども、現代も昔も、革命以降はそれは変わらないところでなんですけれども、もし不都合の現実があったのならそれを否定してしまう傾向が強いという、例えば現代でいうと、男性と女性の違いを否定する、男性でも女性も全くいわゆるその身体的に一緒だという、そういったようなイデオロギーがあると思います。それは極端な例かもしれませんけど、昔からやっぱりありました。革命から。それに対して西洋の伝統的な思想哲学でいうとやっぱり現実主義です。アリストテレスからそしてカトリックになってさらに、強調されたのは聖トマス・アクイナスによっても、でもそれは一番代表的な思想家に過ぎないという感じなんですけど、やっぱり現実主義です。現実の前に従うべきというか、その学問というものは目に見えない現実だったとしても、例えば霊魂についてとか何でもいいんですけど、でもありのままにその現実について、そしてそれぞれの現実の間の因果の関係をありのままで、理解して紹介することこそ学問だとされてた、古典的にされてたと思いますね。でルネサンスから近代期になってからそれは少しずつ逆転になってきて、現実主義から理想主義になったりして、そういうようなところがあります。あと、共和制、ちょっと続きますね。あと先ほどの引用のちょっと後、それもビスマークの言ってることなんですけれども、引用します。本当のフランス国民は一度も共和制を自由に積極的に望んだことはない。あとは面白い、引用として次のページの、いろいろその3点のちょっと前なんですけれども、それはビスマークが、その大使に対して、命令します。そこであなたに指令だ。意を尽くし、あなたの人脈を生かして、共和主義の新聞への、賄賂を使って、他にあなたのできることを全てを尽くして、本心を隠しながらフランス人が共和制に溺れ込むように仕向けなさい。あるいは次もありますね。太の字のところ。また、悪党の目から見ると、共和制こそが最もお気に入りの生態である。だから、共和制こそが最悪の政治であり、我々はフランスが共和制になるように望まずにはいられない。
共和制という時にやっぱり大事に一つ注意していただきたいのは、例えばスイスなら違う話になります。フランスではやっぱり共和制はフランスを否定するような制度になっています、歴史的に言うと。日本で言うと、日本と同じように、皇室のない日本はありえないと同じように、フランスもやっぱり共和制あってのフランスはありえないわけですね。だから、もう革命以降からフランスはそういったような矛盾の中に生きていて、国を否定している政府の下でフランスがなんとか生き残ったという感じですけど、でビスマルクはそれを知りながらドイツのまだ若かった、建国したばかりのドイツを、強めるためにフランスを弱めようとしてそういったようなことを確認した上に、共和制を、どうしても、支持してください。フランスにおいて共和制をどうしても支持してくださいといったようなところを言っています。あともう一つ、次のページ、すみません、ちょっと番号でこうなったんですけれども、5枚目、まだ太文字のところですが、王政において使われていた愛国心が1792年の共和主義者によってやむなくちょこっと残っていたが、彼らと違って今の共和主義者らには愛国心はめったにない。それも面白いところですけど、日本で一般的に思われるのはそのフランスの共和制あるいは共和主義者は典型的な愛国心があったというような紹介がありますけれども、実際はそうではなくて、伝統的な愛国心と革命的な愛国心は2つやっぱりかなりあって、19世紀末の時に逆に一番愛国心の乏しい、勢力は共和主義者だったわけです。実はその後も出てきます。他にも出てきますけども、プロシアとフランスの戦争の間に共和主義者こそプロシアの軍隊と協力したほど売国道になった例もあるわけです。それは当時の教養の人々の間にかなり知られていたわけで、だから本当に共和制が実現するなんてかなり想定外のことだったわけですね、最終的に。いわゆるその共和主義的な共和制という。次のこれもちょっと次は飛ばしますけれども、次のページを上の部分ですね。要は東海での大衆はいつでもどこでも自分は共和主義者だと思い込んでいる。時間の助けでいずれか田舎も共和主義になっていくだろう。このようになるため、民主主義の新聞は自由に活動できるための発言の自由を維持するのが良い。民主制の新聞を書いている人々は教養のない人々であり、堕落した人々であり、深い考えもしない人々で、酒を飲みながら軽く国の大事な政策を何もわからないのに決めるような軽率な奴らで、何を言っているかわからないままだが、国民にあるすべての悪い感情を煽ることに長けている連中らである。嫉妬、嫌悪感、強欲などある民主主義者ら。だから彼らこそは我らの一番頼れる仲間だ。どうしても彼らを助けなければならない。彼らに金を出しても、買いなさい。そういうような指令もありますけれども、ここに
大事、その注意していただきたいのは、その共和制、フランス革命の時に、フランス革命の時にセットになったのは共和制と民主制です。共和制と民主主義はセットであって、フランスでは。そこがポイントなんですけれども、結局、民主主義はそのフランス革命そのものであって、つまり民主制的な王政があったとしても、こういったようなフランスにおける共和制になりがちなわけです。前にも以前、いくつか、紹介してみたんですけど、だから現代日本において非常に要注意というか、その民主主義はどんどん有効になればなるほど、どんどん革命的になっていくというような、それはフランスの歴史を見たらはっきりですし、あとフランスだけじゃなくて、革命以降の歴史を見ていくと何度もそういう経験がされています。どれほど国はいわゆるその慣習的に言っても遺産が残っていろんなところでまだ伝統的だったとしても、もし思想的に民主主義になって、そして制度的に民主制になって、きれい言葉はいっぱいありますけれども、実際はもうどんどん全体主義になる傾向があります。例えばその発言の自由について考えていただきたいと思いますけれども、それは現代になってもしつこく繰り返しに言われることなんですが、最近はまだまだ日本はちょこっと残ってはいるかもしれませんけど、いくつかの課題ではもう全然意見などをもう言えないことになっているじゃないですか。いわゆるその発言の自由はきれいな言葉なんですが、実際結局それは今日現代初めて出来上がったものじゃなくて、も発言の自由というような、政治的なモットーが作られた背景は、いわゆる全てを言ってもいいんですけど、ただ良いことだけは、まともなことだけは言ってはいけないようなことになっていましたね。つまり当時のフランスではカトリックに関する教義、カトリック的な政治学を全然主張してはいけないようにするために発言の自由が、逆に言うとそこまで非常に政治的に邪悪な思想などをあまり一般化でき、広まることはできなかったそれぞれの革命的な思想をさらに広めるために発言の自由を押し付けられたわけですね。発言の自由を口実にしていろんな、まだ当時の社会はかなりしっかりとしてたので、でそういうようなことがあったりします。かなりこのまま3時間ほど話しても良いんですけれども、ちょっとわずかだけをその中身を紹介したんですけれども、一旦結びに入りたいと思います。日本で想像できないほどにフランスにおける伝統主義者は非常に強かったわけです。60年代まで、20世紀の60年代までですよ。今はもうそうでもないんですけれども、まだ勢力として思想的にも、最近いろいろ変わりつつありますけれども、60年代まではやはりフランスにおける伝統主義者は強かったわけですね。で、そこの伝統主義者というのは、単純に伝統を称賛するのではなくて、その歴史があったので、あとカトリックもやっぱり基盤があったので、
かなり純粋な伝統主義者になったわけですね。フランス革命があった分、そのフランス革命という思想、そしてというイデオロギーに対して、そのフランス革命による弊害ですね、弊害はそれほど多かったわけなので、かなり最初からそれに対してフランス国民一般人もアレルギーができたわけですね、革命に対して。だから19世紀末になっても共和制はもうありえない話だったわけですね。フランス革命当時の、共和制がやった、ひどいなものがいっぱいそれほどあった分、もうアレルギーができて、一世紀以上にどれほど共和主義者が出たとしても、共和制にするようなことを主張している人は非常に少なかったわけですね。一番極端的な、ヒトラーのようなものばかりでだったかもしれません。面白いことに大共産共和制になっても戦前非常に激しい共和制になったんですけど、でもフランス革命の当時に比べて全然それほど極端的な共和制でもなかったとは言えます。結局言葉は激しかったんですけども、実際ではまだある程度共和主義者であって、例えばそのカトリック教会に対していろんな迫害を加えたんですけど、でも誰一人も殺したことはないんですね。例えばフランス革命の時も、皆殺しにするような、ところでしたので、第三共和制になっても、財産を奪ったり、軍人ならカトリックだけでもう昇給できなくする制度とかしたりしたわけですけども、かなり迫害があったんですけども、でも殺してまでいかなかったとか、そしてフランス地方田舎、自分のふるさとを守るという話になった時、一応皆落ち着いたところがあったんです。で、残念ながら、この先の20年前からどんどんその一番芳しくない共和主義革命主義雰囲気的になりかけてはいます。西ヨーロッパでは、アメリカでは、その、波は日本にも少しずつ届きつつあると思われます。20世紀の時、そういったようなものは中心としてやっぱり共産主義だったと思いますけれども、今日は共産主義だけじゃなかったんですけど、かなり成功したところでは共産主義だったんですけども、どういう結果になったか、ご存知の通りですけど、だからその分、歴史を見て、過去を見て、面白いし、楽しいかもしれないけど、それだけで過去を見るのではなくて、その過去からの教訓を得て将来に向ける必要はどんどんあるんじゃないかと思います。ご清聴ありがとうございます。